はい、休憩の方終わったんで走り出しました。結構バイクの人いっぱいいましたね。休憩でしょうね。26度ですね。ちょうどいいですね、これぐらいが。地鎮祭ですか。ああいうこともいつまでやるんだろうね、本当にね。まあ、無駄とは言わないけど、どうなのっていうね。そろそろモネの池か。もうちょっと先か。多分モネの池行くんだろうね、前の人も。あまり山道を走ったことないのかぎこちないですね。あ、人のあゆ屋さん行くんだね。美味しいもんね、あゆって。この先がモネかな。おっと、観光バス来てますね。バイクもたくさん来てます。観光スポットですね。
こが綺麗な川。めっちゃ綺麗ですね。ちょっと風があったんでね、透明度がなんかいまいちあれだったんですけど、風がないと本当にね、鏡みたいになっててね、非常に綺麗ですよね、そこまで見えて。さあ、それじゃあ、田中トンネル通って、もう郡上かな、田中越えたら郡上なのかな。郡上市内入っていきます。うん、カビ臭い。自転車か。もうライトつけてくれりゃわかるんだけどね。でも後ろの反射板ないんじゃないかな、あれ。ああいうの怖いね。あんまり本当にね、左端を走るキープレフトなんていうのは危ないですよね。何があるか分かんないんでね、左端っていうのは。ここから郡上市か、この看板そうだよね。そうですね、郡上市に入りました。ここから狭いところですね。しばらくはゆっくり行きましょう。たまに対向車来ますんでね。観光バス来たりしますからね。モネの池ができてからね、結構こっちからも観光バス入ってきますからね。アクアエルグランド。前から車来てたらちょっとはゆっくりしてね、右側寄るとかさ。
れで狭い区間は終わったかな。あとはこんな感じの広い道で行きますね。いつもこのまままっすぐ行ってね、青い橋を渡るんだけど、今日はちょっと違う道行きますか。この先にね、左に折れる道があってね、それ登っていくと、もうちょっと先に出るのかな。駅の周辺かな、そこら辺の信号に出るんだよね。もう少し先かな。多分標識がなんか出てたよね。これか。315号線。まあそんないい道ではないけどね。まあバイクで走る分にはいいよね。車だとちょっとね、すれ違えない方場ではないんだけど、まあだとちょっと考えるかなって感じだよね。高速かなあれ。んこれかな。何の標識も出てなかったんだけど、なんかこっちっぽい気がするよね。標識なかったよね、でもね。多分まっすぐ行ったって同じところには出るんだろうけどね。
バイパスのトンネルなんだろうねこれ。もう橋か。多分これ左から出てくるんだろうね、さっきの旧道入ると。これは多分駅前の道でしょ。これが駅だもんね。郡上駅かな。何駅なんだろうね、ここ。駅の名前、郡上八幡駅。郡上市。せせらぎ街道を走ってみますか。ちょっと風が強いな。うわ、めちゃめちゃいい天気だねこれ。じゃあ次、名宝道の駅で休憩しましょう。せせらぎ街道を走って高山の方まで走って、156号線で帰ってくるかな。後ろのバイク、さっき行かせますか。この先どっか途半車線があったような気がしたんだけど、そこで前行ってもらえますか。あれと反射線なかったっけ。なんかどっかあったような気したんだけどね。
と1キロですね。この辺で確かネズミ捕りやってたの見たことあったんだけどね。ここじゃねえな、カープのとこだよね。はい、到着しました。じゃあここ入って休憩してきます。